理想が好き勝手やってなんか無悔の種を踏んで祈りの種届かないこの街じゃ暴力どうにあんだろうね。交通法に従っていても目的地にはもう着かないぜ。名誉のための未来も欲しいから絆の力で奪い取れ。ろくでなしばっかのけ物にされてたゴミ数捨てられ親に合わす顔もないそれでも生きてたいあいつを殴りたいそういう奴らの書きだめだ君に気をつけなバイバイ